こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。一部のマスコミから自衛隊でも電子攻撃機の導入を検討しているという報道があったのは2018年の初めでした。これをきっかけとして、日本国内で電子攻撃機が開発されるのではないかなどと様々に取り沙汰されるようになりました。電子攻撃機とは一体何か？わかりにくい名称ですね。今やほとんどの機器にコンピュータは欠かせません。家庭内の電子機器にも炊飯ジャーや掃除機をはじめ複雑なコンピュータが内蔵され、これによる管理や制御が当然となっています。これは兵器も同様です。戦闘機をはじめ艦船、武器であるミサイルすらコンピュータ電子で操作したり制御しているのです。これらの電子回路を攻撃し、相手の戦闘能力を失わせてしまうのが電子攻撃機というわけです。日本で独自に開発中という指摘については、いまいち信用できない。いわゆる眉唾な推測に過ぎないと考えられています。とはいえ、アメリカ軍が使用している電子攻撃機 EA-18GB の日本への導入は高確率で見込まれているようです。この EA-18GB はアメリカ海軍の空母艦載機の主力機である FA-18F スーパーホーネット戦闘機を基礎として開発された電子攻撃機です。説明を聞いてもなんだか聞き慣れなくて違和感を覚える方もいるだろうと思われる電子攻撃機という名前、前述の通り IT 時代である今の戦闘システムには必須の電子戦闘担当の新しい種類の航空戦力と言えるでしょう。EA-18GB は通称グラウラーと呼ばれていて、日本語訳はうなり声を上げるものという意味ということです。このグラウラーはアメリカ軍ではすでに約100機を実戦配備しており、日本でも母港が神奈川県横須賀港である原子力空母ロナルド・レーガンの艦載機として運用もされています。中曽根元首相とロン・ヤス呼びをしていた元大統領にちなんだ。ロナルド・レーガンの名前は平成23年3月11日の東日本大震災の発災時、友達作戦に参加したので、ご存知の方もいらっしゃるのでは。グラウラーはアメリカ軍以外でも運用されています。貸与という形ですが、オーストラリア空軍に12機貸し出しているそうです。この電子攻撃機グラウラーの具体的な任務は、敵の陸上ミサイル基地や艦船への攻撃の前に、あらかじめレーダーや各種の電子機器システムを混乱させたり、あるいは無効化させることによって、自分の軍の物理的な攻撃をサポートすることです。電子という見えない攻撃を仕掛けるのがグラウラーというわけです。この電子攻撃によって、
敵のミサイル網や兵器システムの機能を停止させたり、弱化させることに特化しているので、グラウラーは土台となった FA-18F 戦闘機とは異なって、物理的な兵装はされていません。といっても、空母艦載機の主力機である FA-18F スーパーホーネット戦闘機と連携した作戦行動はできるので、攻撃の第一段階を担っている、まさに近代航空兵力の用と称される存在でしょう。現状でも航空自衛隊は電子戦に対応するための訓練機という位置づけで EC-1 や YS-11EA などを配備しています。これらの航空機が EA-18GA と根本的に異なるのは、その土台となった機体が異なることです。戦闘機と比べた場合、非常に大きな輸送機がグラウラーの土台となっているのです。電子攻撃機に関しては、最新型国産輸送機である C-2 を土台にした新型の航空機の計画もあると考えられていますから、この辺が国産の電子攻撃機開発云々と推測される原因になったと考えられます。ちなみに、電子攻撃機 EA-18GA は複座式航空機なので、操縦士と実際に電子戦を行う2名の搭乗員が一組となって、搭乗することになっています。素人考えですが、そうなると訓練にかかる時間やコストも倍になるのでは？と心配になりますね。この EA-18GA の特性を考えた場合、こちらの物理的な先制攻撃を成功させるためには有効ですが、攻撃を仕掛ける航空機という設定が問題とされることもあるようです。というのは、こうしたこちらからの攻撃という概念は、自衛隊が旨としている専守防衛、こちらから攻撃しないで、防衛に徹するになじまないので、保有はいけないという否定意見です。これだけではなく、高度な電子戦を展開する能力を自国以外に、与えるべきではないというアメリカの思惑も感じられます。オーストラリア空軍にある12機のグラウラーも、譲渡や売却ではなく、あくまでもアメリカからのリース形式で貸与されていることは、前述しました。この点からも、アメリカの技術や兵器を外国に渡したくないという、意思が伺えるのではないでしょうか。かつて日本はアメリカに F-22 ステルス戦闘機を強く要望したことがありました。しかし再三の要望にもかかわらずアメリカはこの戦闘機を自国だけの運用と決定し日本には使わせませんでした。この一件が連想されます。ちなみに、日本が熱望した F-22 ステルス戦闘機ラプターですが、今となっては、この機はオーバースペックすぎる、高性能すぎる戦闘機と言われているそうです。ラプターは、世界最高の運動性能や兵装を備えた、
超優秀な戦闘機でしたが、逆に性能差が良すぎて対抗できる戦闘機などが存在しない。つまり、せっかくの性能を発揮する機会はないだろうという見方なのです。ということは、日本は無理して導入しなくて正解だった結果オーライということかもしれませんね。戦闘機が持つ直接的な攻撃力も確かに重要ですが、自衛隊において電子攻撃機 EA-18 ギガの持つ価値というものは非常に大きいと考えられます。突発的に起こる北朝鮮の飛翔体、ミサイル問題や、軍拡を続けて日本領海ギリギリに出没しては漁業者たちを不安に陥れている中国海軍の圧力などを考慮すると、自衛隊としては何としても装備したいのがグラウラーだと思われます。万が一、ロシアが新型地対空ミサイル S500 を極東、ウラジオストックなど、や北方領土に配備したと仮定すれば、理論上は北海道から東北全域が S500 の射程距離約 400km 圏内にすっぽりと収まってしまうことになるのです。この状態は北海道の千歳基地や青森の三沢基地、宮城県の東松島基地などの航空戦力をも脅す事態ということになります。その対処への重要性を考えれば、一日も早いグラウラーの導入が望まれるでしょう。こういう点が EA-18 ギガの導入が公説として囁かれる最大の原因ではないかと考えられます。いずれにしても、長距離ミサイルへの備えとして今や電子攻撃機は欠かせない兵器と言えるでしょう。無論、高い技術力が必要とされる兵器ですから、製造にかかる予算や時間など様々な課題は山積していますが、今後の動向から目が離せません。